さあ、いいようにもてあそばれています。しかしキックを一つくれた。さあタッチだ。あー、エルボーを打った。しかしタッチだ、タッチだ、タッチ成功、タッチ成功。さあテリーゴリー、イケイケの声だ。異色のアメリカ人同士の対決。さあ140キロのドロップキック、テリーゴディ重戦車が動き出してまいりました。さあ、あのカットプレー、そしてフォロープレーで思い切ってパンチを垂れ込んでいたテリーゴディ、魚雷ラリアットだ、魚雷ラリアット。あのやつの上半身にミミズバレを使った作ったキック、あるいはパンチが出てくるかどうか。テリーゴディ、ブッチャーがカットであります。ブッチャーがカットです。まあ、相手のチャンスをうまくうまくあの世界タッグ戦では潰していたテリー・ゴディ、いい動きを見せておりましたが、今夜はどうでしょうか。何しろ相手はブッチャー軍団です。ブレンバスターからカバーの体勢。さあ、この間はテリー・ゴディが頑張って、なんとかダスティ・ドレスジニアのこの回復を待ちたいところです。さあ、ジョーディートンもちょっと打たれました。さあ、ここはダスティ・ドレスジニア、おめえ挽回だ。ここはチャンス、攻め込みたい。そのままパワースラム。ちょっと腰が浅いですか、ババさん。そうですね。そうですか。今一つの切れ味がなかったようです。さあ、そして今度はブレンバスター、一つ一つチェックしていきましょう。さあ、今度はブレンバスター、これは華麗に決まりました。リングの中央です。さあ、技の畳みかけはどうでしょうか。今度は2位を出しました。そしてパンチを出します。さあ、さっきのお返し、今度は額を割ってやろうというのか。パンチを3つ落としました、ダスティ・ロレスジュニア。さあ、これにパワーがついたら本当にいい選手になると思うんですが、ダスティ・ロレスジュニア、タッチを行いました。テリーゴディ、テリーゴディに全てを任せます。さあ、テリーゴディだ。126キロに絞り込んできた。あっと、これはうまいぞ、ジョーディートン。パワーを技で制しました。首固め。しかしテリーゴディ、これはカウントを2で返しております。力で持っていきます。ニュートラルコーナー、もう1回魚雷ラリアットいくか。テリーゴディにはパワーボンもある。おーっと、これはテリーゴディの打つようなラリアットの打ち方。ジョーディートンもやります。テリーゴディを捉えました。いやー、ジョーディートンの頑張り、これは素晴らしい。さあ、ファーストロープからセカンドロープ、そしてサードロープだが、テリーゴディも気がついている。パンチを打った。この辺はパワーボムのチャンス。前に回り込んだ、パワーボムを打つ、後ろからブッチャー。パワーボムが完成したところで狂気であります。ブッチャーも強者、このテリーゴディのパワーボムをよく知っております、研究されております。さあ、エルボーを打っていきます。そして、おっと、このポーズは あれはダスティ・ロレス、お父さんの方もやりますか、ああいうポーズは。そうですね、やるんですか。ああ、そうですか。いやー、しかし親父と俺は違うんだよ、俺はまた親父にないものを見せていくんだという、まあ、力強いことを言ってくれるんですが。そうですか、お父さん譲りのポーズが一つ見えました。さあ、今度はオリジナルフォードを一つ欲しいんです。成長するためにオリジナルフォードが一つ欲しい。エルボーを打ちました。そのままカバーの体勢。しかしブッチャーがいる。もうカウント1でブッチャーがカットに入ってしまいます。この動き、ブッチャー、去年は胆の炎の手術を行いましたが、不利調のようによみがえりました。アブドールザブッチャー、この精悍な表情、そして動きであります。正面に回りました。ダスティ・ドレスジュニアを追い込みました。さあ、今度はダブルの攻撃がいきそうです。おっと、これは2本の足で2人分、ドロップキック、ダブルのドロップキックという形になりました。あ、しかし狂気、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 狂気で倒しておいて、どこまでだ。この間にテリーゴディをジョーディートンがカット。やはり今日疲れました。ドロップキックの後すぐさま狂気の洗礼。その間にジョーディートンがテリーゴディをカット。3カウントが入ってしまいました。3カウントが入ってしまいました。さあ、テリーゴディとブッチャー、テリーゴディとブッチャー、放送隙間でやり合います。さあ、ちょうど馬場さんがいます。目の前に馬場さんがいます。テリーゴディとブッチャーがやり合います。金髪を持っている、これがアブドールザブッチャー。そして黒攻撃で攻めていますのがテリーゴディであります。さあ、140キロと160キロ。おーっと、放送席にアブドールザブッチャーを持ってきた。テリーゴディがボディスラムの体勢、鉄柵を乗り越えて、そしてアブドールザブッチャーを今放送席のちょうど机の上に投げつけました。そしてシャニングの上からのしかかっております、のしかかっております。さあ、テリーゴディ、さあ、親友の反戦の刺激でもあります。このアブドールザブッチャーによー猛然と襲いかかっております。本来ならばこれがダスティ・ドレスジュニアが
この動きを見せたかったところなんでありますが、やはりその辺は役者が違います。アブドール・ザ・ブッチャーとテリー・ゴディ、今ジャイアント馬場選手がサイドに回っておりますが、ジャイアント馬場選手は今夜の解説です。ブッチャーの方も今テリー・ゴディーと、相対しておりまして、今夜はジャイアント馬場選手に、手は出しませんでした。さあ際限なく際限なく場外戦が続いております。テリー・ゴディーとそしてアブドール・ザ・ブッチャー、新しい因縁が、生まれてくるかもしれません。ゴングが乱打されております。45分の一本勝負、しかし最低の方はアブドール・ザ・ブッチャーの最後は毒針が火を吹きまして、このダスティ・ローレス・ジュニアをフォール、スリーカウントが入っております。いやー、馬場さん、それにしましてもテリー・ゴディとこのアブドール・ザ・ブッチャー、ものすごい場外戦やり合いが見られましたが、やはりダスティ・ローレス・ジュニア、テリー・ゴディのようにはブッチャーに向かっていけませんでしたね。そうですね、さあ激しくやり合います。テリー・ゴディとブッチャー、そこにジョー・ディートンが入ります。なおテリー・ゴディはハンセンと組みまして、次回の放送丸亀大会は、鶴田貴乃組とお会いします。そしてまたまたこのその高野でしょうか、敵軍の高野が間に入っておりますけれども、まだ離れません。テリー・ゴディとブッチャー、今ようやくジョーディートンとともに花道の方へ引き上げようかというアブドーラ・ダ・ブッチャーであります。この大きな背中、アブドーラ・ダ・ブッチャー、長身のダスティ・ローレス・ジュニア、素質は光るものがあったんですけれども、やはり何せジルス・シャブドール・ザ・ブッチャー、その老快なファイト、そしてラフファイトには太刀打ちすることができませんでした。13分45秒、最後はアブドール・ザ・ブッチャーの毒針が爆発いたしました。